皆さんこんにちは、荻上チキです。今日は一貫性原理、あるいは一貫性理論というようなことをお話したいと思います。これはどういったことなのかというと、人は一貫性を大事にしがちだよ。そして一貫性が満たされない時には、人はモヤモヤや居心地の悪さを覚えるよというような感覚なんですね。まず一つの心理実験のお話からしましょう。さまざまな住宅を訪問して、その住宅の家の前に交通安全の看板を置かせてくれというようなことを依頼します。その看板というのは、お世辞にもかっこいいとは言えないような看板なんですね。その看板を設置させてくれというふうに言ったところ、8割近くの方はノーだと、嫌だというふうに断るわけですね。で、一方で、こういったような取り組みをします。各住宅を訪問して、まずは交通安全のシールを貼らせてくれ。このシールをあなたの家の中のどこでもいいから貼ってくれということをお願いするわけですね。で、そうしてシールを貼ってもらった人のところに、また2週間後訪問して、今度はこちらの看板を置かせてくれというふうに依頼するわけです。そうするとどうなるのか。今度は半数以上の方が、非常に多くの方々がその看板を置くことに同意してくれたということになるわけですね。これには様々な理由というものが存在します。当然、その訪問者の方と仲良くなった。だから、その相談に対して応じてあげたいというふうに考えるようになったということもあるでしょう。しかし、もう一つとても重要なのが、まさに一貫性原理なんですね。そのシールには、交通安全の大事さというものが謳われていました。そして、その交通安全の大事さを、私は広く社会に広めていくということに、その人は同意したわけです。そうしたところに、看板を置かせてくれっていうふうな依頼がやってきた。そうすると、これを断ることに対して、その依頼を受けた住民というのは、やっぱり居心地の悪さを覚えるわけですね。私は交通安全を守ることを社会に発信する側になったにもかかわらず、この看板を置くことに同意しないということは、これは良くないことなのではないか。そうしたの感受性を持つようになっていくということになるわけです。こういった一貫性原理を利用して様々なマーケティングを行ったり、様々な説得コミュニケーションを行ったりする、そうした研究分野も存在はします。一方で、こうした一貫性原理を利用した仕方で、今は社会の問題を解決していこうというような、そうしたような動きもあるわけですね。例えば、皆さんも街歩いていて、最近スーツの胸元に SDGs バッジをつけている方をたまに見かけるかもしれません。あるいは様々な企業が、私たちは SDGs の理念に賛同しますというような、そうした宣言をしているようなところがあると思います。で、SDGs という概念そのものは、様々な持続可能な開発目標を国際的に共有して、国家も民間も、そして市民も協力してそこに目指していきましょうというような、そうした理念ですね。で、そこには当然環境問題やジェンダーギャップの解消や貧困問題であるとか衛生環境の改善、いろんなゴールというものが掲げられているわけです。しかし SDGs というのはしばしばなんとなくエコなもの、なんとなく環境問題のことだと思われている節があるわけですね。それでもイントロとしては効果を持ってしまうんです。どういうことかというと、 SDGs を掲げている企業がある、そこに対して例えば環境問題については取り組んでいるかもしれないが、御社のジェンダー問題についてはどうですか、例えば役職に就いている方々のジェンダーギャップよろしくないですよね、あるいはあなたたちの作っている製品というのが実は海外の労働力を搾取していますよ、あなたたちが開発しようとしている場所は貧困の方々が住んでいる場所だけれども、そこの方々を追い出そうとしていますよ、こうしたようなことをこう批判として向けられるということが出てくるわけです。そうすると企業の側や関係者というのはとても居心地が悪くなるわけですね。つまり私たちは SDGs を掲げているけれども、ジェンダーとか貧困については興味ありませんというふうに言うことがとてもためらわれるようになるわけです。そうするとどうなるか、しばらくは表向きには沈黙で回答しないということになるかもしれないが、しかしながらとはいえという気まずさを抱えながら活動することによって、いずれはそうした問題も解決しなくてはいけないのだなという意識を内面的に埋め込んでいくということになるわけですね。こうした一貫性原理を利用した活動というのは様々なところでもあります。社会運動の出発の段階ではいろんな企業が賛同したり、いろんなプレイヤーが参加をしたりする。そうしたプレイヤーやそうした企業の中にいろんな矛盾がある。で、それに対して矛盾があるじゃないかっていうふうに相互に指摘をし合う。で、矛盾があるから直ちにダメだということではなくて、この矛盾があるじゃないかというふうに指摘をし始めるということ、つまりある理念に対して一貫性がないのではないかということを相互点検し合うことこそが、世の中のさまざまな改善やコミュニケーションを進めていくということになるわけですね。いきなり目標を立ててそこに対してパーフェクトな答えにたどり着くということはできない。しかしそこに向かって一貫性を持った仕方で活動していく過程の中で、何が大事なのか、何が矛盾しているのか、そうしたことを話し合っていく。そのためにも共通の理念や目標というものを語り合っていくということはやはり重要なのだ。それは一貫性原理が人々に存在しているからだということにもなるわけですね。皆さんもいろんな目標にコミットして、いろんな目標を掲げてそれに参加しようというふうに誓ったことがあると思います。一方でその目標を果たすことができず、自分はダメだなっていうふうに思ったという経験もあるかもしれません。しかしそうしたようなその目標と現実というものをこう交互に横断しながら、実際に何とか一貫性をキープしていくためにはどうすればいいのか、そうしたことを考える
ことが、さまざまな場面での成長や適用にもつながるということですね。いろんな企業やいろんな団体が掲げているこうした理念の役割、そうしたものも見直してみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やご評価をいただけますと幸いです。またこのチャンネルは皆様のご寄付に支えられております。ご支援ご協力よろしくお願いいたします。